どうも皆さんこんばんは、いらっしゃいませ。で、本日はですね、風の旅人という、おそらくね、アクションアドベンチャーになるんじゃないのかな。以前、グリスっていう作品をお届けしたんだけど、そういう感じだと思いますね。癒しのゲームになるのかな。早速やっていきましょう。どういう感じかわかんねえんでな。なんだ？ん？なんかね、とりあえず砂漠がメインになるみたいなんだけど。美しい音色ですな。夕日が目にしみるぜ。たまんねえな。なんだこりゃ。おや？なんなんでしょうね。なんかすごいスピードで飛んでますな。え？なんかあの千と千尋の神隠しでこういうキャラいたよね。ちょっと待って、これが私？コントローラーを傾ける？あ、こういう感じなの？コントローラーを傾けるとこんな感じで、周りを見渡せるんですね。おや、私は立ち上がったぞ。んで、スティック、はいはい、左スティックで走る。え、右スティックは？え、右スティックでも視界、こんな感じで操作できますね。あー、なるほど。コントローラー傾けてもいいし、右スティックを使ってもいいと。なるほど。これ私ですよ、皆さん。なんかすごい首が長いんだね。え、これヒューマンなのか？どういう感じなんでしょうね。まあ、とりあえずここに行ったらいいの？わー、すごいな。足腰かなり使いそうですね。にしても美しいね。グリスと本当一緒ですね。さてさて、さてさて。ここが頂上かな？おや！あれはなんだ？風の旅人。ノブの旅人みたいなね。おや？これさっきの入ってたやつ？入ってたやつ。これ何？これ。これ何なんでしょうね。お墓みたいな感じ？ん？他のボタン、ん？ちょっと待って。これは何だ？今の丸ボタンを押したんだけどね。うん？これは何？何なんでしょうね。おや？うん、貯めることもできるね。四角は？何もない。三角は？何もない。ペケも何もない。私が唯一できることはこれぐらいだな。何なんでしょうね。いや、これね、眠くなってくるね。これ何なんでしょうね、これね。おや、なんか飛んでるぞ。あれはなんだ？ちょっと待って。気を貯める。これはいわゆるジャンプになるのかな？うん。はいはいはい。これは何なんでしょうね。光を吸収しただと。お、私がこれ進化するんじゃないか？え？ファンネルを従えるが、×ボタンホールド。おお、私は、ジャンプを覚えたぞ。見てくれみんな。このジャンプ力。
ジャンプ使えないのもう。うん、ジャンプが使えないだと。え、どういうことなんだ。回数限定。簡単な武空術もできるようだね。え、で、どっち行くの？私はどっちから来たんだ？あれ？さっきのどこ行った？え、この、私方向音痴なんでね。あ、ここにあるね。ってことはこっちでいいのかな？こっちだな。よし、行きましょう。どうやらジャンプもね、回数があるみたいですね。どうやるんだろう？よくわかんないな。あ、なんかこのひもちゃんを触るとなんかスカーフが光ってるよね。この回数分ジャンプができるってことなのかな。私ね、だんまりなんでね、よくわかんないよね。そんな感じしない？あ、そうだな、きっと。見たか、このジャンプ力を見よう。さあ、ファンネルちゃん、こっちに来るんだ。よし。私を呼ぶのは誰だ？気持ちいいね。よいしょ。力がみなぎってきた。そしてスーパージャンプ。一回しか止めないんだね。とりあえずあの、お山に向かったらいいのかな。まあ、とりあえずここちょっと調べよう。マネーがあるかもしれねえのでね。さてさて、お邪魔します。誰がいないか。ホールド、うん、これだろ。はい。いや、それは分かってるけど、どういう意味があるんだ。まあ、とりあえずこっち行くぞ。どっちが正当のルートなのか分かんないね。ルートどっちなんだ。これはね、多分ジャンプだと思うんだよね。何なんでしょうね。あららららららら、ちょっと、あー、これ以上進めねえな。なるほど、こっちはいけねえようだ。これジエンドになったりもするのかな。おやおやおや、うー、最高だ。これは何だ。これ何？特に関係ないの？ん？全く関係ないのか？関係ない。おや、ファンネルちゃんがそこにあるではないか。おや、向こう光ってるな。すごいな。思ってた以上にフィールドは広いようだね。さあ、ファンネルちゃん。よし、素晴らしい。おそらくこれを使って、なんていうのかな、入れないところに入ったりするんだろうね。ここにもファンネルジャンはあるな。まあ、とりあえずあの、光り輝く場所に行きましょう。これどうやって取るんだ？これジャンプで行ける？だから、こういうところから、ふーん！素晴らしい。で？次は？なんだ？なんだ？ああ、すごいすごいすごい。もうちょっとなんていうのかな、その、高く飛べるようになったというか、そういう感じなんじゃないか。なんかよくわかんないね。これ以前プレイしたグリスとかなり似てますね。何のヒントもないというね。よし、オッケー。だから自分で解決するしかないようだな。そういうゲームですね。さて、とりあえずこちらに行きましょう。で、こういうね、ちっちゃな段差ぐらいだったら、なんていうのかな、スティックを傾けるだけで勝手に登ってくれるという感じですね。こういうところもそうですね。うん。まあ、楽っちゃ楽なんですけど。おや、これは？ん？ホールド。はいはいはい。ああ、なるほど。これでからくりが何か。おや、大量のファンネルだね。一
炭の面だ。で、これを我が力に変えるの？まるでホールド。はいはいはい。おお。ちょっと待って。向こうに行けってことでいいのかな？どういうことなんでしょうね。まあ、多分そういうことだな。他アイテムないか？ちょっと待って。まあ、とりあえずファンネルジャン。ファンネルジャンの力を。海洋剣。よし、で、これでこっちだな。よし、素晴らしいではないか。我が力を見よ。いいね。気持ちいいね。んで、これは何？この三角形は何だ？90度、45度、45度。美しいな。これも何か光ってるけど、これまた海洋剣使うの？おや？私は何をするんだ？私とりあえず人間じゃないね。足がないもんね。どんな感じなんだこれ。なんか眠くなってくるな。何なんでしょうね。感受性豊かな方だったらこういうのを見てね、なんかわかるんだろうけど、私鈍いからな。おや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 。私は何かを悟ったようですな。そして立ち上がる。行きましょう。さて、私を待つのは何なんだ。いや、かなり綺麗だね。これちなみにね、無料なんですよ。タダだったんだよな。砂の滝。崩れてますね。さて、今度はどこに向かうんだ。あの向こう岸か。そうだな。おそらくまたファンネルちゃんたちの力を使いながら上を目指すっていう感じになるのかな。そういうことだな。戻ることもできんと。これ、とりあえず、ちょっと待て。向こうが光ってるじゃないか。よーし。私は向こうを目指すぞ。気持ちいい。すんごい気持ちいいね。空を飛んでるって感じだね。さてと。そのオーラを私によこすんだ。で、どうなるの？これがどういう意味があるのかもね、いまいちよくわかんないからね。向こうにファンネルがあるな。こっちにもあるぞ。私滑ってる今。なんか滑ってる。なんだなんだ。ちょっと待って。やつ何者なんだ。急遽来たな。お前何者だ。やつは何者なんだ。ちょっと待って。やつは何なんだ。お前は何者だ。私は負けんぞ。何なんだ。まだいるな。まあ、とりあえず彼の後ろをついていこう。金魚の糞のようにね。こっちで合ってるのかな。よーし。
でっかいスカーフですね。なんだ彼は誰なんだ一体。ちょっと待って、彼は誰なんだ。急に入ってきたな。で次は大量のファンネルが投入された。ああなるほど、橋を架けるっていうことなんだね。はいはいはい。おや、向こうにも光り輝くものがあるではないか。よし、私は向こうを目指すぞ。うう、何、私についてきただと。金魚の糞のように。さてさて、私は負けんぞ。ついてくるでない。海洋剣で、どんなんだ。何、先を越されただと。ちょっと待て、私より先に行くだ。ちょっと待て、どういうことなんだ。なぜ奴に行けで私に行けない。そんなバカな。ちょっと待て、我に力を。お前さっき向こう行ったじゃないか。ついてくるんじゃないよ。やつは何者なんだ。ふん、見たか我が力を。あ、素晴らしい。これでまた橋ができるの。え、違う。あ、違いますね。あとはでもまだ橋かかってないもんね。あと橋一つ、二つぐらいいるんじゃないか。よし、行きましょう。お、あんなところにもあるぞ。隊長発見しました。さて、私は飛んでいくぞ。こんな感じで探すんだろうね。よーし、オッケー。我がスカーフは光りました。で、どうするんだ。どこを目指したらいいの。あ、これか、これかな。素晴らしい。なんか意味あるのかな。意味が全然わかんないね。え、ちょっと待って、とりあえずこっち行こう。よし、彼は何なんだろうな。ずっとついてくるの。とりあえず橋、あれジャンプで届く。え、ちょっと待ってくれ、ちょっと待って。だからこのスカーフ、てかスカーフ長くなってない。気のせいか、最初こんな長かったっけ。ちょっと待って、海洋剣、もしかしてこれで長くなるのか。いや違うな、なんかよくわかんないね。気持ち、これ滑ってますよ皆さん。よーし、スムーディーですな。でここで、あー、すごいすごい、光り輝いていらっしゃいますね。あー、すごい、あれ、橋がみんなつながってますね。美しい絶景や。さてと、金魚の糞がいないうちにな、ゴールインしましょうか。素晴らしいね、見てくださいこれ。私パンツ履いてるのかな。このね、操作性が何とも言えないね、このヌルヌル感。よし、私を待つものは何じゃ。これまた海洋剣するの。海洋剣、これを使うと光るんだね。これを全部灯すって感じなのかな。
さて、これでいいんだろ。我に力を。さて、こっちに行く。そして座禅を置く。ゴッドマザーだな。これさ、絶対こういうキャラどっかでいたよね。でかいな。さて、そしてクリアした場所がここってことなのかな。これはなんだ。なんだなんだ。なんなんでしょうね。なんか電車みたいだね。はいはいはい。で、次はここのフィールドってことなのか。ちょっと待て、もう一人増えてるぞ。おめえ誰なんだ一体。ちょっと待て、この人誰なの。え、彼は誰なんだ一体。彼瞑想中ですね。よし、やつが瞑想している間に私は行くぞ。さてさて行きましょう。何なんでしょうね。おや、どうやら全く新しいフィールドに来た感じだね。ちょっと待て、今また金魚の糞が見えたな。やつは誰なんだ一体。後ろついてきてるもんね。これ後から来た人私知りませんからね。他人ですよ、他人。完全なる他人。うー、気持ちいいぜ。いいね。しょうがねえか。一緒に行くか。この人誰なんだろうね、一体ね。うー、私は負けんぞ。飛ぶ。なんか、お魚さんみたいだね。これはなんだ？怪しいな。海洋剣。おや、お、まだか。私のスカーフがまた長くなるのでは。なんだなんだ。うん、そんだけ。私はこっちに飛ぶぞ。これを追っかけていけばいいんじゃないか。違う。ふう、よーし。あー綺麗だな。さあ来い、海王剣。さてさて、かわいいな。よーし、飛ぶ。素晴らしい、美しいね。さてさて、まあとりあえずあの山を目指せばいいと思うんでね。おい、ファンネルちゃん、こっち来て。よし、私は飛ぶ。隊長発見しました。この砂漠もね、キラキラ光ってるんですよ。わかりますかね。すんごい綺麗ですね。うー、ファンネルはどこに行った。ファンネルちゃん、まさか金魚の糞ついてきてないか。大丈夫か。大丈夫だな。やつは消えた。よーし、さてと。いろいろ頭使いますね。とりあえずこっちでいいのかな。またこれをとりあえず引き寄せる感じなのかな。さあ来い。
正解だな。おお、飛ぶ飛ぶ。ふん、私はさらに飛ぶ。んで、あー、この上行けたかな。いや、ここでまた。どこだ。素晴らしい。さてと、我に力を。で、次はどこに行ったらいいんでしょうね。次のターゲットはどこだ。どこどこどこ、どこに行ったらいいのか。あれか、よいしょと。とりあえず、あ、てかめっちゃ高く飛べるようになってるな。さあ来い、くるんだ。さあ来い。あ、これかな、これだな。なんだなんだなんだ。何か動いたな。何か動いたんだけど、よくわからんな。いや、これどこに行くんだ。とりあえず向こう目指せばいいのかな。砂漠しかないんだね。ああ、こっちでいいな。よし、素晴らしい。怪しいな。さて、現場に急行じゃ。これはとりあえずこっちでいいのかな。はいはいはい。あ、てかスカーフまた長くなった、なってるよね。これは向こうにとりあえず飛べばいいんじゃない。こっちに、こんな、とりあえずジャンプ、ふんと。大丈夫か。危ねえ、結構ギリギリ。さあ来い。反応したな。よーし、ちょちょ、あー、すごいすごい。そういう使い方もできるんだね。これ引っかかってるな。ちょっと待って、でどうなる。なるほど、どうやら何かしらこんな感じで足場になってくれるのかな。スカーフ長いね、すごいなこれ。何なんでしょうねここはね。ちょっと、なんだ、ロボットみたいな、すごいね。何なんでしょうね。まあ、とりあえずこっちに行きましょう。わあ、すごい量の一旦木綿だね。これ反応する？うん、壁があるからダメだな。どっかから解放するのかな。どうやらこの子が鍵のようだね。よし、でこれでまた上に行くと。はいはいはい。んで、よーし、オッケーで、あ、クリアだね。オッケーオッケー。でこれでまた光を灯して、一発じゃないか。よーし、また座禅の時間かな。そのようじゃ。ゴッドマザー。何なんでしょうね。うん、私こういうのよく分かんないからね。読み取る力っていうの乏しいからね。まあとりあえず次はこんなフィールドなのかな。
解放されましたな。なんかクラゲみたいだよね。よーし、オッケーだ。じゃあね、本日キリがいいんでね、今日はここまでにしましょう。また次回も風の旅人お届けしますんでね、ぜひご覧ください。そんじゃ、あばよっ。